2003年の新藤兼人監督に次いで2人目の受賞となりました。まあ、ありがたいことだけどね、まあ、日本には黒沢さんとか素晴らしい人がいっぱいいたわけだから、そういう人に比べるとちょっと恥ずかしいなっていうか、俺がいくら好きでも当たんない方が当たんないしね。でも今回はね、わりかし自分も好きだし反応もいいかな。モスクワでは映画ドールズがロングラン上映されるなど、ロシアでも北の作品が高く評価されています。Это очень трогательно, что именно Такеши Китано вручили такой замечательный приз. Мы оказались рядом, я смотрю на живого Китано. Это великий режиссер, и я преклоняюсь. Большое спасибо, что он приехал на фестиваль к нам. Москва 映画祭では今回の受賞に伴って、ソナチネや花火など北野監督の6つの作品が上映されることになっています。先週モスクワ国際映画祭で特別功労賞を受賞した北野武監督、その監督がモスクワ市内の全ロシア国立映画大学で特別講義をするということで、講堂には入りきれないほどの学生が、その数およそ100人、とそこへ世界の北野の登場に沸きに沸く場内。するとロシアの皆さんはすごい歓迎してくれますが、日本での僕の映画の監督としての評価はあまりいいものではなくて、たまに日本の恥だと言われてます。まずは監督らしい導入。一つを取ってよしとすることが一回もないはずだから、次の作品でまた新しい完璧なものを取りたいと思ってまた失敗して、まあ、失敗の繰り返しだと思うしなどと話していると、突然ロシアの学生が壇上に上がってきたのです。果たしてロシアの国立映画大学で超満員の中講義を行った北野監督、すると講義中に突然学生が登場し、場内は大盛り上がり。どうも記念写真を撮りたいらしく、1時間半に及ぶ講義は大盛況のうちに幕を閉じました。10年間ずっと会いたかった、夢がやっと実現したわ。北野は偉大な道化師、人を笑わせながら同時に深く考えさせることができるんだ。帰り際にはたくさんの学生に囲まれてサイン攻めに、とここで世界の北野のぼやきが。こっちの人はすごいね、ロシアの人は一生懸命だね、そんな大したもんじゃないのにと思うけど。さらに日本で少しは売れてくれる。日本でどうしてこう客が入んねん。